神社を守り、そして多くの方の生活の一部でもあり、心安らぐ場所でもありました。私にとっても多くの学びや遊びの場を得る素晴らしい場所でありました森をすべて伐採いたしましたのは本当に心苦しいものでございました。